ところの VTR でも紹介されていました。メガネ、前回のこの舞台の時に破壊されております。この佐藤光、メガネの恨みがありますが、リフトアップして、おお、いいパワーを持ってる。そしてテイクダウン、これはいい展開になっていくぞ。これが佐藤選手の持ち味ですね。足、はい、足、アックルホールド、足首が止め、さあこれで一気に控えることです。秒殺か、秒殺か、このまま決めることができるか。いい形だ、ローリングしていきます。さあもう一回絞ります、もう一回絞る、向こう側でさらに絞っています。これ滑川さん、どうですかこの足の捉え方は。いいと思います。いいですか、このままつま先はお尻の穴の方に行ってくる。あー、なるほどね、相手のお尻の方に、はい、かかとでクロッチに離そうというこの長い足、重たい足が振ってまいります。エレクトロショック、なかなかの気の強さですね。日本的に言いますと電流指定執行人という感じでありましょうか。エレコのショック、あ、ヒールに越しましたね。あ、本当ですね、ヒールホールド、これはどうだ、かなり強烈に入っています。ヒールホールド我慢すると危ないぞ、危ないぞ、いいのか、あんまり綺麗に入ってないんでしょうか。この我慢できるところを見ますと、そうですね、はい、あ、アンクルホールドにまた切り替えました。ヒールホールドとアンクルホールド、切り替え切り替え、スイッチしながらいきます。佐藤光、経年すでにもう足を破壊にかかっています。さあ相手のルチャドールの命とも言えます、この足を徹底して狙っていきます。佐藤選手、あの試合前渋谷選手と足パンの反復をして、はいはい、今回狙ってくるのもなんか分かるような気がします。あ、なるほど、おお、長いリーチが届いていますが、さらに絞ります。これまたヒールホールドか。いや、でも随分我慢してますね。なかなか気が強いですね。すごいですよ、これエレクトロショック。この選手にもルチャドールの看板があります。負けるわけにはいきません、エレクトロショック。なんかあのドスジュニアがですね、あのこの選手を非常に強く推薦したそうなんですね、はいはいはい、なんかあの運動神経の高さを買ってる、買ってるそうなんですね。これ結構ヒットがダメージもらってまして、攻めてる方もものすごくパワーを使ったんで、これを締めに切ってからの展開が見ものですね。なるほどね、ヒールホールドでもこれかかりっぱなしですよ。これ高キックですね。そうですね、かなり遠でつま先で入っています。もう一回絞り直し、クロスヒールホールドか、クロスヒールホールドか、ちょっとはっきりと分かりません。でもこれでエレクトロショックも相手のかかと取ったことになりますね。下手に感じていくより殴りに行った方がいいと思うんですね。エレクトロショックもパワーありますからね、はい、190センチ近いこの上背があります。そしてパワー、このパワーがあります。拳、あるいはこのお手つい、もう決めまだこらえます、まだこらえます。エレクトロショック腕になるんじゃないでしょうかね。これヒールホールドだぞ、柔らかいんですよね。あるいはこれ足が長いんでうまくそのかかってないんでしょうかね。ポイントがやっぱり違うんでしょうかね、普通の人と。あと佐藤選手の足のロックの甘いところでしょうね。あ、なるほどね、あの、ね、足を下げられてますんで、はい、あの太ももが結構自由になってますもんね、相手のね、その辺しか考えられないでしょうね、滑川さんね。そうですね、だいぶあの膝もひねってて危ないなですよね。このエレクトロショック、ここまで強いですね。このかかと落としは強烈、これ抜けました。おお、このキックが一回足離して展開変えてもいいかもしれませんね。はい、佐藤さんが、そうですね、佐藤選手相当疲れますでしょうからね、これこんだけ攻めてると一回上乗って攻め一呼吸を置いた方がいいかもしれない。あ、ちょっと、あ、切り替えましたね、逆の足に切り替えています。取り方も変わったようです。アクロスなんでしょうか。あ、また足首、これまたヒールですね、またヒールです。ヒールホール、徹底してヒールホールド、足の破壊を狙っています。残り時間が あと1分と場内アナウンスがありました。時報戦、かなりこの試合も激しくなってきています。いや、これは気の強い選手ですね。パンクラスイズム、あの箕輪選手の試合を見て感化されまして、パンクラス入りを決意いたしました佐藤光。ルチャ選手を相手にして、お、ブレークがついにかかりました。ブレークがついに当てるか、エレクトロショック、勝ちましたよ。あ、しかしやっぱりギクシャクしています。これはしょうがないところでしょう。さあ、いきましょう。やはりリーチはあります。エレクトロショック追いかけていきます。組みしてました。エレクトロショックチャンスか、バック、上を取っています。カメラ状態でさあ殴っていきます。これだ、このままだ、これはすごいぞ、エレクトロショック。さらに相手の髪の毛を掴んでして、髪の毛、顔面です。
顔面に切り替えていました。さあ今ゴングが鳴りました。いや最後の打ち返しはしましたが、4分間ぐらいはずっと攻め込んでいたのは佐藤の方です。やりますねレフトのショップで、やっぱり足からっていうのを予告してますんで、なるほど、ね、それにこだわりあるんですよね。当然あれだけやったんですから、決めたいという気持ちはもうこの第2ラウンドも当然持っていますでしょう。タックル切られましたね。切られましたね。上からおうまくついてきます。うまくバックから相手の顔顔面を叩きに行きます。この斜めバックというのをずっとキープしています。やっぱり運動能力の高さですよ ね、 ね、今度は完全にバックアップをひっくり返した。足を取りに来ました。これ足首いけるんじゃないですか、はい、しかし先ほどのあれがありますので十分警戒しています。エレクトロショック、まだ完全には取っていません。エレクトロショックも相手の右の足を取っています。ちょっとごちゃごちゃした展開になっています。この辺はちょっと滑川さんに整理してみいただきたいんですが、どちらが有利な今ポジションにいます。まあ五分だと思います。五分佐藤さんの方はワノワノワノエレクトロショックの方の あ、 確かに佐藤ここへ来てエレクトロ